野の地は万端の国境ちょうど分水嶺にあたり、北に流れて日本海に注ぐ丸山川、南に流れて瀬戸内海に注ぐ市川となり、この二つの流れの源にあたる。田島の玄関であるとともに京阪神への通路で、昔から出雲と大和の二つの文化圏の接触点として開けたところである。私はここに生まれ、そして育った。しかし今は都会で暮らしている。私はこの夏休みの間、自分の生まれ故郷である生野のことをあまり知らない私の娘によく見せてやりたいと思う。今はちょうど盆踊りの季節である。素朴なだが心温まる歌声が聞こえてくる。文久3年10月11日、王政復古の先駆けとして農兵制度を起こし、これとともに倒幕を図ったが、戦い敗れて壮烈な最後を遂げた南八郎以下の勤王の志士たち。その勲しを偲んで彼らは今山口神社に祀られている。数千丁部にわたる山林から出る木材によって生計を立てる以外、見るべき産業のなかった生野にとって、大同2年西暦807年に鉱山が発見されたことはまさに天の助けであった。それ以来生野の歴史はある意味で生野鉱山の歴史とともに歩んだといえる。戦国時代から織田、豊臣、徳川時代と幾多の変遷を繰り返し、明治維新を経て今日まで1147年の間掘り続けられてきた。こうして出発した三菱生野鉱山はその後幾多の変遷を経たが、現在でも三菱金属工業の生野工業所として大規模な開発が続けられている。生野の産業の主なものは木材である。数千丁部にわたる山林からは年産3万石の良質の杉ヒノキ材を産する。これらの木材は阪神方面へトラックで盛んに送られていく。また炭焼きも盛んで、黒川木炭としてその名が高い炭はこの地方の特産物である。年産はおよそ6万俵。近年山麓の傾斜地を利用して茶の栽培が多くなり、その茶は高原地帯生野独特の香りと味を持ち、昔から銀山手もみの茶として名声が高かった。山形山に囲まれた生野町は極めて交通不便なところであったが、明治28年に万丹鉄道が開通して以来、交通の便が急激に開けた。このように交通が便利になったため、夏は涼しく、春の新緑、秋のもみじのことのほか美しい生野は関西の軽井沢と呼ばれて、近年観光客が多数訪れてくるようになった。そろ宇治神祭りである。子供たちに混じって祭りを見、賑やかな太鼓の音を聞いていると、ふと子供の頃の懐かしい思い出がよみがえってくる。美しい私のふるさと生野。
私は私の知っている限りのことを、幾野の一年間のさまざまな行事を娘に話してやり、あちらこちらを見せてやった。と娘も自分の生まれ故郷幾野の町を誇りに思ってくれたことと思う。